焼肉これ食べよう。2本目キリン本キリンいただきます。美味しそう。いただきます。うまい。肉うめえな、やっぱり。ご飯が欲しいな。美味しい。肉うまい。焼肉ごちそうさまでした。美味しかった普通にうまいわ。そろそろね暗くなってきたから焚き火でもしようかな。つくかなこれで。枯れ葉じゃつかなかった新聞紙にしよう。着火第2弾。こっちのマッチは消えちゃった。もう一個つけよう。大丈夫かな。一応つけとくか。
すげえ盛大に火が上がってきた。暑いキャンプファイヤーだね枯葉はよく燃えるな。なんか山の上の方が霧がかってきたな。なんか一雨降りそうな感じがするな。困ったな。一応タープは持ってきたんだけど、なんかもう貼るのめんどくさいからな。まあいっか、降ったら降ったで、まあ降らないことを祈りましょう。